家に作って。Nandiyan sa bahay. 남아메리카 케이크. 그래? 나 작은 애인 줄 알았어.あ、多分これクマだ。バク。なんかちょっとこの世の。なんや。月シアカミ。すごい口してる。見える？どこ？見えない。ちょっとネズミっぽいけど全然でかい。見えた？サクちゃんの有名に食べてくれよ。あら。何やってんの？どっち行ったらこうなる？夜の森だって。さっきさ食べてくれたよ。さくちゃんの嫁。もう。あ、バス？どれ教えてくれる？これいいね。高いところにね、みなたクマ。うわ、可愛い。見て。ほら。なんか食べてる。何食べてるの？泳ぎよくして。あ、見て、あそこ。ほら。見て。クマちゃんだ。